今回の動画はベトナム中部に位置するリゾート地ダナンの4泊5日の Vlog です。大人気観光地バナヒルズや自然の神秘を感じる五行山、グルメまで訪れる人を魅了し続けるワクワクする景色をお届けします。さて、ダナンに到着しました。今回は4泊5日の旅行で主にこのような日程で観光しました。さて、早速夜のダナンを歩きながらお目当ての晩ご飯のお店に向かっていきます。ダナンの街はすごく栄えているけど人が多くなく清潔感があります。ハノイの活気あふれる雑多な雰囲気やホイアンの趣がある雰囲気とはまた違っていて、それぞれの都市が全く違う国のようで、ベトナム面白いです。さて、目的地のご飯屋さんはこの路地の奥にあります。このお店はバインセオというベトナム風お好み焼きの老舗として知られる有名店で、以前ミシュランで質の高いローカルレストランとして紹介されたこともあるそうです。ちなみにメニューはバインセオと数品というラインナップ、まさに専門店ですね。奥の黄色い食べ物がバインセオ、野菜と一緒にライスペーパーに包んでソースにつけていただきます。ここのバインセオの特徴は何といってもソース、ピーナッツ味で個性的でした。そして店員さんのちょっと適当な感じが海外に来た感があっていいです。全部合わせて1300円ぐらいでした。ダナンに行ったらぜひお試しください。2日目から本格的にダナン観光していきます。さて、2日目はバイクを借りてまずは五行山まで向かいます。でもその前にバイク屋さんまでの散歩中のドリンクを買いにベトナムの人気コーヒーチェーンハイランズコーヒーへ。店内が広くて雰囲気はスタバに近い感じです。ベトナムコーヒーのメニューも豊富でした。さて、バイクを借りてやってきました。五行山です。五行山はその名の通り5つの山からなる観光名所。一般的に公開されているのはこの山だけですが、複数のお寺や洞窟があり、見応えは抜群です。入場料に関して、この洞窟とメインとなる山の部分は別料金で、合計で1人350円弱でした。安いので時間がある方はぜひ両方行ってみてくださいね。クアラルンプールのバトゥ洞窟と同じように、これだけ立派な洞窟となると信仰の対象になるのは納得です。そしてこの洞窟は地下深くまで下る道と階段を上り山の上まで抜ける道があります。地下の方は地獄の世界を表し、山頂へ向かう方は天界を表しているようです。登るのを一瞬ためらってしまうような急な階段のあらゆる壁には観音様や大仏様が彫ってあり、天に登るってこんな感じなのかと思いました。階段を登りきった先の景色がこちら。壁一面の彫刻や塔、色鮮やかなお花が見られて、個人的には登ってみてよかったです。た
だ高いですし、階段はだいぶ急なので、高所恐怖症の方、足腰がしんどい方はお気をつけください。ここからは山の上、メイン部分に入っていきます。山の上り下りの方法としてエレベーターもあります。エレベーターは片道約90円ぐらいです。自分の体調や疲れ具合に合わせて選んでください。私たちは上りのみ利用しました。エレベーターを降りると目の前には立派なお寺がありました。ここのお寺は彫刻や装飾の色使いが細やかで、歩いていて楽しいですし、ちょっと美術館に来た気分になります。それ以降はこんな狭くて険しい道を行ったり、つるつる滑る足場に恐怖したり、急で長すぎる階段に心が折れかけたり、でもその大変さと同じぐらい絶景も見れました。冒険と癒しが混在する刺激的な場所です。最後は五行山で一番有名であろう飛燕根洞窟へ。広大な洞窟でど真ん中に大仏様が鎮座しています。天井の穴から差し込む光も神々しいです。そして仙人が碁を打つ有名な彫刻があったそうなのですが、事前の調査不足で見れなかったので、またの機会に。山歩きがきついなと思う方はこの洞窟だけでも足を運んでみてください。ここだけでも五行山に来た感覚を味わえると思います。下山は徒歩で、個人的には道中見どころが結構あったので、上り下りどちらかは歩いてみるのもいいのではないかと思います。さて、ダナン中心地からバイクで20分弱の場所に位置するソンチャンマリーナにやってきました。ここはギリシャのサントリーニ島に行った気分になれるスポットで、ダナンでインスタ映えといえばここと言っても過言ではないぐらいの人気の場所。入ったらすぐレジに並ぶような作りになっています。後ろに人が並んでいるので考える時間はありませんでした。すごく綺麗な景色で、ベトナムに来たのにギリシャも感じられるお得さすら感じる場所で、私たちも十分楽しんだのですが、その分お客さんもすごく多く、ゆっくり景色を楽しむ場所というよりは写真を撮るための場所という雰囲気でした。海側の席など写真映えする場所は取り合いになるので、並ぶか根気強く待つようにしましょう。さて、2日目最後にやってきたのはビーチからほど近いこちらのカフェ。もともと工場だったのかと思うほど天井が高く、広い店内ではお客さんがおのおのゆっくりと過ごし、特に PC 作業をしている方が多くいました。今回はレジで真っ先に目に入ったこの可愛すぎるクロワッサンをいただくことに。手前のクロワッサンは卵が入ったお食事系のクロワッサンだったと思います。甘いのが苦手な人にもおすすめできるカフェです。デザート以外にもお食事メニューがあったので、次はお腹を空かせていきたいと思います。さて、3日目はまるまるバナヒルズを楽しみ尽くします。ダナンの中心部からはグラブで約45分、約2000円弱でした。バナヒルズは標高約1500メートルにあるテーマパークで、神の手ことゴールデンブリッジが有名です。
でも実は山の上まで登るこのケーブルカーもすごくて、世界で一番長いケーブルカーなんだそうです。高所恐怖症としてはちょっとゾワゾワしましたが絶景です。ケーブルカーに20分ほど揺られ、やっと入り口に到着。バナヒルズはこの中世のフランスの街並みを再現したエリア、神の手があるエリア、お寺があるエリア、でかいお城があるエリアなど複数のエリアに分かれています。ジャンルが幅広いので好きなエリアが見つかると思います。また各エリアが山の中に分散されていて、主な移動手段がケーブルカーやトロッコというところも面白い特徴です。神の手ことゴールデンブリッジはもちろん圧巻の景色でした。実際に見ると迫力が全然違うので、写真で見たことがある人もぜひ行ってみてほしいです。ただ人はかなり多いので、自分だけが写っている写真を撮りたければ我慢強さとちょっとの気の強さが必要そうです。ゴールデンブリッジ以外の個人的なおすすめの場所の一つとして、この可愛すぎるポップマートがあります。私はこの時までポップマート自体知らなかったのですが、すぐにこのポップマートの世界観のファンになりました。そしてこの美しい広場やこのお城もお気に入り。ただ建物の中に何かがあるわけではないので、あくまでおとぎ話の世界に入り込んだ気持ちにさせてくれる建築物として楽しんでください。さらに夕方には無料ビール券を使って工事現場をつまみにビールを楽しんだり、夜まで粘って素敵な夜景をほぼ独り占めしたり、最後まで楽しみ尽くしました。個人的には夜のライトアップされた建物や人がいない感じが好きだったので、時間がある人はぜひ夜まで残ってみてくださいね。ただ最終のケーブルカーの時間のチェックだけはお忘れなく。4日目はダナン中心部を街歩きしていきます。まずは人気スポットダナン大聖堂からスタート。薄いピンクの壁とちょっとメルヘンな白い装飾が可愛いです。基本的に観光客は聖堂内に入ることはできず、外観のみ見ることができます。入場は無料です。次にやってきた半市場はダナン大聖堂からすぐ近くの観光客でにぎわう市場です。1階には食料品やお土産が、2階には衣類が所狭しと並んでいます。お土産を買おうかなと思っていたのですが、値札がついていないものも多く、値段交渉が基本なようで、私は値段交渉が苦手なので、ここでの買い物はやめ、後ほどスーパーでお土産を購入しました。唯一購入したのはこの子たちです。2階を歩いている時に、青材作らない ?30 万ドンだよと声をかけられ、そんなに安いなら思い出に作ろうと思い支払うと、仕立てのところに連れてこられたはいいものの、35万ドンだよとさらに請求されました。代金はさっき払ったよと言ったのですが、ノーノーみたいな反応。後ほど生地代と仕立て代は別料金だと発覚。説明されてなかったのでちょっと騙された感は拭えなかったのですが、相場を知らずホイホイついていった私も悪いということで注意喚起として伝えておきます。ただ採寸してから 2,3 時間で完成という職人技と青材の可愛さでモヤモヤはゼロになりました。ベトナムの自分へのお土産にいかがでしょうか。さて、お土産のベトナムコーヒーやお菓子を買いにゴーという大きなスーパーにやってきました。コーヒー売り場にはたくさんの種類の試飲があったので外れない安心感がありました。市場と比べると値段も決まっているし安かったと記憶しています。
そして4日目にして初めて知ったのですが、お惣菜や軽い食事が驚くほど安かったです。ちょっと小腹が空いた方、なるべく節約したい方、ベトナム料理から一旦離れたい方、中心地からはちょっと歩きますが、GOのお惣菜良さそうです。フードコートもあり激安でした。GO大好きになりました。さて、チョコレート専門店メゾンマルーフラグシップダナンにやってきました。マルーはベトナム発のチョコレートブランドで、ベトナム産のカカオが使用されています。多くのチョコレートアワードでの受賞歴もある本格派で、そのパッケージの可愛さからも人気のベトナム土産となっています。試食がたくさんあるのも嬉しいポイントです。今回はカフェも利用しました。デザートが可愛すぎて決めるのが難しかったです。ケーキは約580円から900円弱ぐらいで、日本のちょっといいケーキ屋さんぐらいの価格帯。チョコレートムースとティラミス、どちらもカカオの味がしっかりして美味でした。訪れてから5ヶ月ほど経っているのでメニューは変わっている可能性がありますが、可愛いデザートたちに癒されること間違いなしでしょう。晩ご飯は韓国系のベトナム料理屋さんでバインセオとフォーをいただき、週末のみ開催されるドラゴン橋のショーを楽しみ、4日目の観光は終了です。さて、ダナン旅行最終日です。ダナン旅行最後の夜に宿泊したホテルはこちら。青緑色のポイントカラーが可愛いこのホテル、木のデザインにも温かみを感じます。湯船は窓の目の前で外からも見えそうだったので水着着用必須でしたが、こんな広い空間でゆったりと過ごせたのは幸せでした。プール付き、選べる朝食付きで2人1部屋で1泊1万円でした。そして何よりスタッフの方がすごく優しくて大満足でした。朝食に関して私たちが宿泊した時は前日にメニューを決める必要がありましたが、味は絶品でした。ホテルルブトンさんおすすめです。チェックアウト後は近くの海へ。ミーケービーチからちょっと北のビーチなのですが、海の綺麗さはそのままで人も全然いなくてプライベートビーチ感満載でした。水の透明度がすごいです。クラゲがちょっといたのでそこは注意してください。ビーチを楽しんだ後はダナン旅行最後の癒しタイム、クイーンスパさんにやってきました。私は90分のバンブースパを選択。ディスカウントがあって約4000円でした。お手頃すぎです。日本語での説明もあるのでそこも嬉しいポイントでした。そしてこのスパの一番の好きポイントは部屋のデザイン。このデザインで落ち着くかどうかは人によると思いますが、エジプト好きな私にとっては感動ポイントでした。マッサージの前後でお茶とデザートが出てきてサービスも最高でした。ダナン最後のディナーはローカルな海鮮のお店へ。他のお客さんはみんな地元の人ばかり。観光客は私たちだけだったのでちょっと浮きました。日本にはなかなかない味付けのものばかりで美味しいです。
カードは使えなかったので、ローカルなお店に行きたい方は現金も持っておきましょう。さて、5日間のダナン旅行が終わります。ベトナム屈指のリゾート地ということもあってかなり見どころが多く、訪れた場所すべてが楽しかったです。中心部には近代的な建物が立ち並ぶ一方で、半市場のようなレトロな建物や8キロも続く美しいビーチもあり、そのコントラストが人々を魅了するポイントの一つなのかもしれません。中心地から少し外れると、大人も子供も楽しめるバナヒルズ、絶景スポットがぎゅっと詰まった五行山もあり、きっと1回の旅行では足りなくて再訪したくなること間違いなしでしょう。皆さんも自然、文化、近代化が調和する街ダナンで心癒されるひとときを過ごしてみませんか？最後までご視聴ありがとうございました。